空ピロ。どうも、アルプチャンネル管理人のピロです。こちらは我が家の愛魚ノーザンバラムンディのアロヘイ君です。今回ですね、この動画のね題名にある通り、私がですね、この大型魚配信をね始めて良かったこと、ちょっとそれについてね、ちょっといろいろ話していこうと思います。はい。まあ、私ね、かれこれもこのねアロポリチャンネルをね、開設しまして、もう早もう大体もう3年半ですね。ちょっと私この動画を作る際に、あれ俺いつ頃チャンネル作ったっけと思ったっけ、2021年のね1月に作ったわけですよ。いやもう早いっすわ、本当にもうあっという間でしたね、本当にね、この3年半。いや本当にもう幸運嫌なことしたわ、本当に。マジで。てなわけでね、ちょっとね、私、基本的にこのチャンネルね、大型魚とか、ね、こちらのノーザンボラムンディのアロヘ君とかね、あと、ガサガサですね、といったね、いろいろなね、活動をしてるんですけども、はい、配信をやって、よかったこと。についてちょっと今回ね、いろいろ話していこうと思います。はい。じゃ早速ね、話していきます。はい、まず1個目にあるのがですね、遠出する機会が増えた。これが結構個人的には配信のいいとこかなって思いますね。はい。私、個人的な話なんですけども、そんなにね、週末外出する人間じゃないんですよ。基本的に家でね、ぐーたら過ごしてることが多い人間でして、で、そんな中ね、やっぱ動画投稿っていう活動をしていくと、ってこう、面白さのネタっていうかね、ちょっとこれやってみようかななんて思うことがありまして、結構ね、日本各地とか、結構遠方にね、足を運ぶ機会がね、ありまして、やっぱりそれがね、すごいいいかなって、個人的に思いますね。はい。だからね、本当、私はガサガサ回ってるんですけども、そのガサガサでね、網担いで、ちょっとね、足伸ばして川に行ってね、自然と触れ合ったりとか、あとはそのショップ訪問っていう形で、ね、ちょっと遠方にね、ちょっと足伸ばして、撮影しに行ったりと、その次にね、そのご当地の美味しいものを食ったり、そのね、いろんな人と触れ合ったりできるのが、1個、YouTube やってて、いいかなっていうふうにやっぱ1個思いますね。なかなかね、観光に行くっつっても、なんていうんですかね、大体は決まっちゃうじゃないですか。でもやっぱりね、この配信投資だと、そういうの関係なく、やっぱりその全国津々浦々とかね、やっぱその自分の近場でも、こんなポイントあったんだっていうところにね、やっぱ行けるんで、すごいやっぱりそれはね、自分としてもすごい楽しいかなって個人的にやっぱ思いますね。はい。で、次なんですけど、1個あるのが、やっぱその継続して活動することの素晴らしさっていうのをやっぱ実感できる。やっぱりそれがですね、やっぱり非常にこの活動をやってていいかなって個人的には思いますね。はい。人間仕事以外のプライベートで何か一個のことをずっとこう継続して活動するっていうのはね、なかなか難しいとは思うんですよ。はい。なんていうんですかね、こう楽しくね、こう楽しくやるにしても、途中で一旦終わっちゃったりするケースって結局あるじゃないですか、趣味とかって。そんな中ね、やっぱこのアルポリチャンネルで私個人的には、このずっとね、動画投稿スパンもある程度保って、やっぱり活動してこれたっていうことの、やっぱ、素晴らしさ。やっぱそうやって、ちゃんとこう継続して活動して、結果を出すっていうか、ある程度こうみんなにこう認知されていくことの楽しさっていうのを、やっぱり感じられるのは、非常にね、個人的にはね、すごい、嬉しいかなって、やっぱ思いますね。私はそんな、頑張って、YouTube 自分なりに活動してますけど、それ以外別に特別にね、
継続して頑張ってこれたことっていうのはなかなかない人間なんですよ。まあ中高ね、一応部活動とかはちゃんと3年間頑張ってやってきましたけど、なんかそれって別にもうある意味なんかさ、こう自分の中のこう、まあ、なんかこう義務っていうか、まあ、そういうのやっぱあるじゃないですか、学生時代って。でもやっぱそれ以外でやっぱプライベートでやっぱこうある程度のスパンでこう楽しんでやっぱ活動してきて、やっぱ結果も出しので、それでまあ活動スパンを落とさずにやっぱやってこれたっていうのは、まあ個人的にはやっぱりすごいいいかなって思ってますね。なんかそのやっぱ自信にもつながるんですよね。なんか自分やっぱこうダメ人間じゃなく、やっぱちゃんとこうやって活動してこれる人間だっていうやっぱ自信にもつながるんですよ。まあ YouTube ってね、結局そのまあ数字で出るじゃないですか。まあその結局数字でまあ一喜一憂するケースもやっぱはあるんですけど、でもやっぱりね、その YouTube としてあの動画投稿して、まあ、その数字でね一定の評価得られるようになると、やっぱりすごい私個人的にはやっぱ結構嬉しいですね。はい、まあ、それもやっぱりね、あの動画投稿はやっぱ頑張ってきてやっぱ良かったなっていうふうにやっぱ思える瞬間かなってやっぱ思います。で最後になんですけど、あの一番ね、この動画投稿をね、こういったあの大型力とかの活動をやってきて嬉しいのが、もうズバリこれです。はい、なんかそのピロさんのノーザン見て、ノーザン買いましたっていうコメント、いやこれねめちゃくちゃ嬉しいっすね。いやこれは本当にね、私個人的にはすごい、コメント欄にあるともううわマジかーってこうすごい嬉しいコメントですね。まあそのアクア配信って一体何なんだろうかっていう話なんですよ。まあ基本的にやっぱ一個思うのが、アクア配信って何がやっぱ大事かって言ったら、やっぱそのこの魚を飼う、生き物を飼う、水槽で飼うことのやっぱ楽しさをやっぱ伝わるような配信、良さが伝わるような配信っていうか、やっぱそれが一番だと思うんですよね。まあでもまあぶっちゃけ言うとですけど、まあすごいこう生々しい話になりますけど、まあ再生回数取るんであればですよ、まあぶっちゃけ言うと、まあその自分のところの水槽よりもどこどこ行きましたとかね、あのまあショップ訪問しましたみたいな動画の方が絶対再生数つくんですよ、安牌で。まあ他のチャンネル見てると分かると思うんですけど、まあ、ぶっちゃけね、その自分の置かれてる趣味の環境の中での配信っていうのは、環境を変えずにやるってい もうこの環境も個人的にはベストですよって思ってる中でね、変えずにやるっていう中でやると、もうかなり狭まりますから、配信の幅っていうのは。そうです。まあ私個人的にやっぱ一個あるのが、まあ、お迎えはしないと、極力接待を迎えなしで、もう現状の環境で頑張って配信していこうっていう考えで私やってるんですけども、そういったね、やっぱ自分なりにその飼育者としての、まあ、縛りを設けてやるってなると、まあね、その動画投稿としてなかなか幅が狭いわけですよ。だからどうしてもね、やっぱその行き詰まって、やっぱみんなその訪問系に走ったり、他のところに行ったり、まあ、いろんなねお迎えしましたみたいな感じで動画でなっちゃうんですけど、まあ、私自身はですね、なるだけやっぱりね、自分のところでやっぱ動画作って投稿しようと、いう考え。まあたまにはですね、その、まあ、訪問系の動画とか出しますけどね、やっぱそのせっかく登録してもらうんですから、ある程度こうやっぱこう飽きずにね見てもらえる方が絶対いいと思うんで、動画、だからまあ手こ入れでたまにね速報とかしますけどね、あと訪問とかね、いろんな人の水槽、でもやっぱり一番は YouTuber として、大事なのはやっぱりそのこの趣味の楽しさ、この趣味のやっぱ楽しさとか、その魅力をやっぱり伝えて良さを分かってもらえるような配信がやっぱ一番いいのかなってやっぱ思ってますね。で私もね、あの配信当初からね、こちらのもうアロヘイ君の動画をね、もうこすりにこすってますから、いや本当に、いやマジね、本当にもう生態、俺2匹でやってるからね、ポリプテルスと、
こちらのアロヘ君の2匹だけで今飼育してるんですけども、もう固くないですね。もう私はもうこちらのアロヘ君を動画にして、まあ、映して、まあ、こうやってくっちゃぶってる配信ばっかりやってるんですけども、うん、まあ、その回あってかですね、うん、まあ、その回あってかわからないんですけども、たまにあるわけですよ。ヒロさんのノーザン見て、私もノーザン買いましたなんてコメントが、いや、これは本当にね、私すごい嬉しいですね。やっぱこの本当にね、配信した冥利に尽きる、うん、やっててよかったノーザン配信みたいな、本当にそんぐらいの話ですね。まあ、私自身その、まあ、プロ、その全然ね、その、まあ、プロでも何でもないわけですよ。本当ね、素人に手が入った程度の、まあ、レベルで、まあ、自分なりにいろいろね、見聞広めの勉強しのでやってますけども、いろいろ考え持って、信念持って、でやっぱそういう中でね、やっぱこのうちの配信を見て、やっぱり、ノーザン買いましたとか、ノーザンいいっすよねなんていうコメントがあるのは、やっぱ個人的にはもうかなり嬉しいですね、本当に。はい。やっぱそれがね、やっぱそのなんか頑張って動画投稿を続けた結果、そうなるのがすごい嬉しきだなって思いますわ。まあ、基本だからもう洗わないイコールさ、もうノーザンっていうイメージないじゃないですか、皆さん。もう基本的にまあ、YouTube 見ると、まあ、交流とかね、まあ、金流がまたメインでしょ？ほぼほぼ、もう洗わないイコール。そんな中で、やっぱりね、ノーザンバラムンディをここまでやっぱプッシュしてるチャンネルはね、他にはやっぱないわけで。だからやっぱそういう中でやっぱり身に留まって良さをやっぱ分かってもらえるっていうのはやっぱすごい個人的にはすごい嬉しいですね。はい。やっぱその自分がやっぱ好きで飼ってる生態、やっぱもうこいついいなと思って飼ってる生態をやっぱり、その良さっていうか、それやっぱ分かってもらえるっていうのがやっぱりこう動画投稿者としてもね、やっぱその飼育者としてもやっぱりすごい嬉しいですね。はい。はい、というわけでですね、今回はですね、YouTube やっててね、良かったことを、まあ、3つほどね、話してみました。はい。まあね、本当に皆さんのね、温かいご声援とね、ご視聴のおかげで、本当私ここまでね、動画投稿続けてこれました。本当にね、勝ち上がったので、本当御礼申し上げます。はい。まあ、今後もね、まあ、いろんな動画を出していこうと思うんでね、よかったら登録&高評価、よろしくお願いします。はい。そのいいね1個が励みになる。はい、よろしくお願いします。はい、というわけでね、また皆さん、ということでお会いしましょう。じゃあねー。